じゃあ、クマさん、ビルの隙間、画面足いけそうならそこでずっと生きててくれれば楽かも。まあでも、減らないわけじゃないから、いつかは死ぬ。いつかは死ぬけど。あれだ、いるじゃない。お、右手一番どうでもいいところが飛んだ。さあ、とりあえず右に移動しながら。黒なら来いや。左、ファイヤー、ここから先は通行禁止だ。後ろに回られてるぞ。そんな無理です。結構しい。そんな苦情は聞きません。だって阻止する術はないもん。いや、後ろに回られてる。ちょっと待って、デコイってどうやって使うの？撃つんだ。出て射出して起動、ボタンかなんか押して起動しなきゃダメ。あ、一瞬で壊れるわ。あのワンパンで死ぬわ。そらそうだ。武器欄が1個もったいないんだけど。まあ、そら逃げてんな。どうかな、それ耐えれそう？え、まだ敵が来てないので何とも。まあ、とりあえずデコイは絶対変えなきゃダメだ。結構食らうな。結構食らう。間違った、飛んじったよ。ダッシュ、真っ白。クマさんに全貌を押し付けて、カワ君俺の方に来れないか。多すぎる。目の前飛んでった。カワ君が何匹か連れてくるから、それで死ぬわ。ニクス呼んで、せめて呼んでる。さあ、じゃあクマさんどれくらい耐えれるのかで、ちょっと。わあ、すげえな。まずなんでみんな右に行ったのか分からない。一瞬でなくなったの。後ろ撃たれた。縦の滝を消えた。みんなクマさんの方に行ったのになんでか離れていくって。それで耐えれそう？なれない。耐えないと思う。やっぱあれだな、みんなに回路をどうにかしてもらうしかないかな、これは。いや、外周逃げ打ちしかないかな。ないな。生きてるだけでも多分全然違うぜ。うん、外周逃げ打ちするしかないね。そう、みんな逃げよう。もしくは、俺たちはヘリ作戦があるけど、俺ヘリ運転できないんだけど、タカちゃんヘリ運転できるかい？できるけど強いやつがないのと、雲には撃ち落とされる。だからその雲が関係ないところまで、飛ぶだけならできる。ヘリねえな、これ。カエルにも撃たれないの、ヘリって？一番上まで行けば。一番上まで行ってヘリの攻撃って当たんの？当たんない。爆撃系じゃないと当たんない。そもそも敵が反応しないんじゃないの、ヘリで。しない、しない。つまり負けないけど勝てないやつ。イエス。一応 N 級エウロプスバルチャー D っていういいのはあるんだけど、俺運転できねえからな、これ。出して渡したいんじゃん。うん、いやー、ヘリない。いいの持ってるんだけど、俺がこれを使いこなせないっていうね。タカちゃん乗り物なんかないですか？俺が代わりに乗るやつ。戦車ならまあ運転できるか。逃げるんだったらあれじゃないの、あのグレープじゃないの。逃げる？え、逃げ回って倒すんじゃないの？じゃあ逃げようか。グレープはダメージで、あれを滑ってその場で迎撃するのは多分無理だよ。
俺は逃げる。俺も逃げる。だからタカちゃん、早い車用意しておいて、でヘリは俺の乗ってくれ。用意した。ただし呼べるのは敵来てからぐらいから。オッケー、それが見よう。そこまで頑張ろう。ヘリも同じことが言える。よし、ユヤもグレープに乗ればいいのに。ホブス2人でグレープに乗って逃げ回ってたら、ああなるほど。ヘリどこで止めたかな、ボタン。そう、俺なんかボタン間違えていきなり爆発させた記憶しか残ってない。とりあえずヘリ来るまでひたすら敵を倒そう。まずはジャケットの力を、最高の怪物クルーチーム働いてほしい。近い、そうじゃない。さよなら。早い。やけい、ダメだ、もう逃げよう。あ、後ろ、後ろじゃない、左か。グレープ溜まった。とりあえずどっか呼んでくれ。ヘリはもう2、3、もうちょい。ごめん、ごめん、ミスった。俺は大丈夫だけど、グレープはし、あ、大丈夫かな、グレープも。まさ、後ろのこの一匹どうにかならない。殺せる武器ない、ね、ある。この後ろの一匹殺せる武器が俺ないんだ。怖いけど10秒ぐらい待ってくれたら倒すけど。何このガイストしょぼい、ガイスト D しょぼい。左から来てる。もう次のが来てんだよね。ごめんね、殲滅力高くて。ヘリ来た。乗れるわけがねえ。乗れるわけがねえ。乗れても飛べるわけがねえ。だねえ。ヘリ呼ぶまで右だね。右逃げだね。たった一匹のクモをうろちょろしてる間にクマさんが殲滅しすぎて次のおかわり機で死んだ。すさまじい火力してますが、え、何で死んだ俺、ね、何で死んだ、何で死んだ、何も適応ないんだよ、何で死んだ俺。自爆。誰生き返らせればいい。誰かしても無駄だね。ヘリ飛べる位置にないし、阿川くんぐらいやり直す、やり直すだね。俺が死んだ理由が分からへんねんけど、なぜか。あれやね、持病の病とかがあるんじゃないの。さすがにこれ以上来られたらもう無理だろ。すー、雲がめっちゃぶっ飛んでいく。おお、飛び込んでくるね。とりあえず左に行っちゃった俺が悪かった。右に行こう。この第二陣に巻き込まれたらヘリとか乗れないから。みんな右下に、右下の方にね。俺とかだけ右下にいたんだ。来るぞ、構えろ。俺たちは最高の怪物駆除チームだ。ブルージャケットの力を見せてる。このスナイパー組を持っていこう。赤いやつだ。あ、これさ、4人フェンサーだったらクリアできると思ってんだよね。フェンサー、ガサラフェンサーを使いこなすか。元強襲ミサイル、夜釣りに俺の火力の4倍あれば全部出落ちできんじゃねえかなって思ってるからさ。ダイバーじゃなくてフェンサーか。え、なんかよくわからん攻撃に吹っ飛ばされた。すっごい赤いな。
次のが来た。こんな来たら押すんだよな。クマさんの方に逃げていこう。いい。タカちゃんそろそろ行ける？全然行けるけど、行けるけど出すのがない。なんかすっごい遅いレーザーが見えるんだけど。クマさん後ろ。うん、知ってるけど俺ここ。タカちゃん乗る？動けないんだよね。あすごい遅いレーザー、結構敵を弾っ飛ばしてるから逃げやすい。クマさんのとこまで行ったら、よし、とりあえず外周逃げまで行けたくさいな。人にいる一匹だけのやつとかかもしれない。後ろ倒せない、なんとか。ここまで来ていいわ。やるのか。俺も。はい。このちっこいのどうにかして。よし、タカちゃん、俺のヘリそろそろ来るぜ。戦車だっけ？よし、ウェイク乗れ。よし、早い早い早い。よし、次は画面端まで逃げてきます。来た、反対から出てきた。飛べるか？ちょっと画面端じゃねえか、飛べよ。前に出よう、今度は。うわぁ、飛べよ、行けろ、ダメな端。何かに食らなくてダメージ入るさえやれば。重い、止めるよ。早い、よし、一回逃げ切った。トカちゃん止めた？飛んだ。俺も逃げ切った。え、あー、お前上になんかおる。やばい、まだカエルがいる。どこへカエル？これ一回止まっ、逃げろ、逃げろ俺。入ろう。ああ、避けられた。めっちゃ上に。めっちゃ上に撃っちゃう。カエルに撃たれてる、カエルに撃たれる、これ。そこだ。痛ぇ、4500しか体力がないからな。逃げろ。あかん、この辺にカエルに撃たれる。もっと高くまで逃げれないか。あ、高くんが死んだ。信号に当たった爆弾が。あれか、帰る。ちょっと待って、どういうこと？画面の端。よし。逃げればよかった。3匹ぐらいだったから殺せると思った。高くん死んでるんだよね。嘘、どうなってんの今。でタカちゃんがヘリで飛んでるかな。それは意味あるの？それ意味あるの？それじゃあ俺んとこまで来て。俺んとこまで多分ね、死ぬほど高く飛んで。あ、はい、終わりました。俺はこれ追われてんのか追われてないのか。前も同じこと言ったような気がする。これ俺、それ戦力以外一人減っただけだよね。あ、でも6本いける。ほら、空中から無理やり撃てるって聞いたけど。撃たれてるけど、それ大丈夫。当たんないでしょ、遠距離は、そのビームは。どう、一方的に攻撃できる？いや、ちゃんと撃たれる、カエルには。ん、じゃあその赤いレーザーで先にはなんか出るの？あ、出るよ、こんなん。おお、ジュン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 いってる。た、敵倒せてんの？わかんないけど俺。当たれば倒せる。これ最後のやつ？ウェーブ？もう一回あったっけ？あ、狙われてんちゃんとね。それに全部狙われてくれたらみんないけるんじゃん。そうね、これタカちゃん行ってて、そこを横からね、狙撃できれば。じゃあこれは多分俺らが生き返ったらそっちに来るんだよ。距離の問題でね。アワークインクはこのまま。っていうか、空飛んでるやつの優先度低かったような気がするんだよね。タカ君に無限飛行頑張ってもらう、可能な限り。行くぞー、キャンティキー。これそのまま熊さんともおかしいんじゃないか。俺、飛ぶ。行ってきます。まあ、行ける方から行く。こっちに来るんだ。行っちょ行っちょ。タカちゃんの方に行ってる。やばい、敵が来てる。タカ君このままこっち来てね、熊さんにお取りなさい。
え、俺もそっち行くよ。あ、そう。もう俺完全画面端だから。ただ移動のグレープが。やべ、やべ、やべ。画面端が。画面端して。入る。あ、食らった。食らった。食らえ。だ。ダメだ。ケロちゃん攻撃。またタカちゃんのクルッと引き換えた。またぐるーっと一周してる。みんな死んでる。でもタカちゃんにまだ迎え出すからね。じゃあこれで退避して、退避して、タカちゃん復活させて一瞬でまた飛んで。タカちゃん。はいはいはい。あのフォール使えるらしいよ。乗ったまま。降りた瞬間投げ捨ててまた乗るんだって。ああ。空中で？これじゃねえ、なんか投擲系かな？投擲系ボスとかね。ああ。空中でピョン。打ってまた乗るんだって。あ、打たれよ打たれよ。激しい方打たれよ。全力で。クマさんのとこまで降りる。当たってんな、微妙に。あと数匹倒したら俺が2代目のヘリ呼べるようになるわ。じゃあピストルがいなければなんとかなるんだけどさ。香川くんのが行くわ。このまま今生き返らせてくれたらね、香川くんとこに逃げてすぐ行けるんだけど、近かったってね。ちょっと忙かったかな、ちょっと忙かったかな。あのヘリ降りてくんの？ほら降りてくんじゃねえかな。すげえ上に飛んでるけど。え、ゆっくりほら降りてきた。ゆっくり降りてきた。あと頑張れ。俺んとこまで来て。クマさんの方が早い。死んだ。体力が減っている。死んだ。クマさん、こっちまで走ってきてくれ。いいか。無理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 。ヘリはありだな。ヘリありね。オッケー。じゃあタカちゃんがヘリで踊り、俺がこれ死ななかったら多分どうにかなってた。ごめん。え、ちょっと寝ぶつかる俺も。たったでクモ3匹をね。時間系のやつに変える。俺もちょっと自分を守れる武器に変える。やっぱりね、どっかで生き延びてくれてたら高高度がずっと打てるから楽でいいんだよね。そういうことだね。オッケー、武器を。でもいけるいける。いや、行かなければならん。何気にガイスト強かったで。なんかお、ガイスト強かった。雲がどんどん反対方向に吹っ飛ばされていくから。ラピス持ってこ、ラピス。ただし敵は減らないみたいなやつ。そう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 、ほんまそれ。よし、とりあえずタカちゃん、端があったみたいに右に逃げながら行って、軽トラで画面端まで逃げよう。なんか時間系でパッと撃てるやつ、なんか設置してマシンガン撃つやつねんじゃん。ダリダリダリ。あれね、ほんとね、撃ち終わったと何にもできなくなるんだよ。じゃあ最後の挑戦で。OK。あと1個悩むなぁ。火炎放射か。グレープを俺にくれ。逃げるわ、画面端まで。俺はもう絡まない、敵とは。銃は撃ってくれよ。うん、分かってる。遠距離から撃てる武器持ってきてるから、それは大丈夫。ん？違う。グレープも武器持ってるから、強いの。ああ、そういうことね。いや、それを、で、2、3匹だから。撃つのがグレープなんだよ。失敗したんだよ。それ、2、3匹のクモを倒せずに死んだんだよ、さっき。強いぞあれは。一発5、600の連射やから、うん、カエルが速すぎてこれ狙っても当たらへん。はい、よくおい、狙撃部隊ども、行くぞ狙撃部隊ども。多分俺のこのラピス連打の範囲に来るまで撃たない方がいいんじゃない。来た敵止まるからさ。ほう、次か。カノン砲くらえ。逃げよう。ブイー、乗して乗して、ちょっとだけストップ。オッケー、乗った乗った、よろしく。離れてくれ。押せよな、軽トラ。いいんだこれ。なんか後ろに上がった。死にました。早く復活させよう。クマさんが飛んでいった。降りた降りた。
起こした。引っかかんだよ。引っかかるこれ。もう数匹、もう数匹。じゃあ、なんだな、後ろにいるやつ。あか。乗れねえ、こんなもの。段差乗り越えもできねえ。来たぞ。お、すんげえぶっ飛んだ。もう数体。でもここは乗り越えないと。何あの爆撃で終わってたよ。爆撃が来てる。スプライトホール食らった。向こうに砲兵がいる。違う、あれナイスだ。科学に来てもらうしかないかな。科学委員会が来たら死ぬし。科学次の来る前に一遍ちょっと俺来てもらわないと。めっちゃ敵がいるぞ。いるぞ。科学。でタカちゃんと一回で乗り物今呼んだ音したよね。呼んだ。それ乗って俺一回復活させてくんない？で俺助手席に乗って一緒に逃げるから端っこの方でヘリだと。カエルを止めてくれないと無理。とりあえず乗れ乗れ乗って逃げるんだ逃げるんだ無理無理か近づかれた時点で無理、うん、で香川くんのそれ爆発してこっちが吹っ飛ぶ。そうね。すっ飛んでこけた。吉村さんそっち逃げてるけど。回復の匂いに引き寄せられて。ヘリとグレープに乗って失敗したら納得いくんだけど、その失敗納得いかない。近づいて一番初めのねあれの無駄打ちがねちょっと俺のラピスに当たってあいつが膝ついたところを狙撃してほしいね。ああまあ終了かな。クマさんになら。もしかしたらまず離れよまず、うん、それもねでもダメなんで俺たちの光源が足りないから。嘘だろ。終了、うん、終了。いや、いいよ、あと1回ぐらいなら。乗る乗る。何があっても終わりますんで。あれだよ。注意して。カー君、だから、赤が止まるまでは。ヒルンだとかな。もしか関係ないのに、まずついて。いや、そんな撃つ。あ、あれかな、イエージがない。まだダメだ。まだ撃てないな。よし止まった。よし逃げよう。右に右に右へ右へ右へ。怪物を率いるエイリアンがいるぞ。怪物のリーダーってわけか。エイリアンを近づけるな。あぶれガイスト怖え。ガイストそんなとこ行くよ。えいや、重いからさ。ガイストの爆発でこっちが死ぬ。遅いから結構仲間に当たるんだよ、あれ。そう。右に一匹浮いてるやつがいる。なんだよ、これ。復活させてく、カー君。あ、ガイストは誘導してそこまで行ったんか。あれ、あ、一回出した。連続ラピスを食らえ。タカちゃんそろそろ呼べるだろ。俺呼んだ。俺も呼べる。もう超強え。もう。呼ぶよりどこに呼んで。ここだな。オッケー。ここを一旦死守して乗って二人で画面端まで逃げよう。おばさんで。おう。タカちゃん運転頼んでいいか。俺も一回逃げよう。はいよ。逃げよう。頼む、逃げよう。画面始まで逃げよう。よろしく。回復取りに行こう。乗った。OK、乗ってる。安心していって。画面始まで逃げよう。もうほんま画面端。マジかよ、カエルが撃ってくる。よし、カー君も逃げて、一旦。カエルがめっちゃ撃ってきた。左の道路、左の道路。
画面端まで、本当に一番画面端まで逃げよう。やっぱカエルだな、最初にカエル倒さないとダメなんだな。で、敵がいなくなったら俺ヘリ呼ぶから大丈夫。画面端行ったカワ君、もうちょっと、あー行ったか。画面端で呼ぶで。まだだ、まだね。オッケーオッケー、ここで降りよう。よし、そこ乗っといて、タカちゃん。あ、もしかしたら最悪敵が来られたら、俺がだからこれで行ってくるか、踊りになってくるか。飛んで逃げた方がいいんじゃない。ヘリ間に合うだろう多分。逃げろ逃げろ。タカちゃんが飛べたら俺画面端でタカちゃんの間に2人を復活させて。俺な、来るのは間に合うんだけどな、飛べるまで間に合うかどうかは保証できない。飛び出した？飛べた飛べた。飛ばない飛ばない。飛べたけどゴリゴリ減っていく。上がりきった上がりきった上がりきった。なんか風船みたいだな。ふわーって。二人のとこ行って大丈夫かな。うん、ガラガラ。全部武田のとこ多分行ってると思うんだ。よし、じゃあちょっと俺を二人の。カエルのマシンガンがつらい。カエルは倒してもいいんだよ、タカちゃん。あの、まだ後編方が楽。マシンガンを当ててくるもん。よし、なんやねんこの事故。事故っと事故っと。はい、無理無理無理。昼夜が狙われる。無理無理。で、ヘリだヘリだけになってまた襲われると。効果に時間がかかるんだよなこれ。道路には走れないわこれ。この真下かだと思う。いい位置、なかなかいい位置。あ、撃ってきょ撃ってきょ撃ってきょ。よろしく。俺もうダメだ。クマさんとこ、クマさんとこ敵めっちゃ。いや俺のとこは微妙だよ微妙。俺はもうダメだ、ダメです。起こした。周囲のとこカエルがおる。ダメです。これあダメだ。あのそっち行こうとしたときにどこでどう死んでるかわからないし、ヘリと違って下の地面に取られてどうしようもねえわ。二個目の。いたいたいた。カエル君大外回りしてた。いやー無理だね。無理？無理だね。だ復活してもらってもすることがない俺。溜まってへんってこと？何も溜まってない。ちょっとでもラピスで。カエルだよやっぱ。カエルだな。カエル絶対殺すまん。カエル殺さないとダメだね。まあまああれかな、寝ろ。妖精かな、あのビーコン。あれだよ。うん、次だったらまあポンってクリアできるかもしんないし。うん、そやな。一旦ね頭を冷やしてこよう。撤収撤収撤収。